よろしくお願いします。あ、こちらこそよろしくお願いします。こちらお店わらしべ、そうですね、わらしべの満島節子さんですかね、はい、そうです。営業されてもうどれぐらいになられるんですかね。去年の3月からオープンですね。去年の3月からオープン、はいはい、ということは今でちょうど1年半ぐらいが経つぐらいですかね。そうですね。なんか理由はでわらしべっていう名前にされたんですか。そうですね、あの公共機関で、はい、あのイベント的に1週間だけスペースをお貸ししますっていうのがあったんですね。あ、以前そういったやつだったんですか。はい、その時のイベントの名前がわらしべだったので、あ、わらしべ長者的にその名前をそのままいただいて。確かに強いですね。そうですね、多分そこから来てた名前だと思うんですけれどもね、はい、それがいつぐらいになるんですか。最初はもう7、8年、ちょっとはっきり覚えてないんですけど。あ、でもそれぐらいだいぶ前の話なんですね。あ、そうなんですね、はい、いえ、その時は1週間だけ、1週間単位だったので。あ、じゃあちょっと空いたからちょっと出てみようっていうのを繰り返し、はいはい、繰り返しっていう形ですか。そうですね、その時にあのお知り合いになった方と、はい、あのしましょうかいう話が出て。あ、お友達ですか。その時のお友達になった方と、その方が手作り品をオープンさせて、はいはいはい、で私はこの雑貨が好きだったので、あの、はいはい、共同で、あ、一緒にやりましょう、はい、ということですか。はい、そういうことで始めたんですけど。